はい、皆さんこんにちは。ネットビスアナリスト横田修林です。実はつい最近ですね、困ったことがありますということで、動画を投稿したんですが、その直後ちょっと調べていたら、もしかしたら解決するかもしれないというですね、方法が見つかりましたので、早速ですね、本当かどうかね、まさに生中継でやってみたいと思います。まずどんな悩みがあったかということで、見ていただきたいと思うんですけど、こちらご覧ください。こちらはですね、Tor ブラウザーというブラウザーがあるんですが、こちらはですね、IP アドレスとか、ログ履歴とかですね、ウェブ履歴とかログインとか一切なしで、使えるというですね、ブラウザーがあって、SEO とかをする際にですね、順位を調べるときに便利だよということで使ってたんですが、ヨセミテ、OS10 のヨセミテを入れたところ、これを入れるとですね、こんな画面が出るんですね。ちょっと実際やってみますね。これタップしますと、クリックしますと、Tor ブラウザーは開発元が未確認と開けませんということで、Mac App Store でもしくは確認済みの開発元からじゃないとできないよっていうふうに出るんですけど、これでは困るということで、これをですね、解決する方法があるということで、検索していたら、こんなブログ記事を見つけました。こちら後でね、リンク貼っときますが、実際にですね、やってみたいと思うんですね。まずは、ここの、Apple のとこの、Apple マークのシステム環境設定に行くよっていうふうに書いてるので、ちょっと実際に行ってみたいと思うんですけど、システム環境設定に行きますと。で、環境設定に行きましたら、ここの中の、セキュリティとプライバシーっていうとこに進みますと。でセキュリティプライバシーに進んだら、次のとこですね。ここのセキュリティプライバシーをクリックしたとこの一般のとこにある、ここですね。ダウンロードしたアプリケーションの実行許可はグレードアウトされており変更することができません。変更するには左下の鍵マークをクリックしますということで、鍵マークをクリックするですね。ちょっとこの辺までやってみましょうかね。はい、まずは、セキュリティプライバシーを開きまして、よいしょ、出てるかな。はい、開きまして、ここの中のプライバシーの変更するには、鍵をクリックしますということで、鍵をクリックします。そうすると、こんな感じですね。セキュリティプライバシーをロック解除するようにパスワードを入れてくださいってあるので、ここちょっとパスワードを入れます。そうすると、ロックが解除されました。変更できないですね。鍵をクリックします。ということで、見えますかね。よいしょ。はい、ここがね、今、開いた状態になっています。では、ちょっと次に進んでますね。で、ここの中の、一般のとこにあるダウンロードしたアプリケーションの実行許可を、Mac App Store と確認済み開放のアプリケーション許可、になっていますが、これらを、変えてくださいと。これもともと何になってるのかな？これをこの真ん中に変えてくださいということなんですね。クリックした、パスワード認証すると鍵が解除され、ダウンロードしたアプリケーションの実行許可を選択できるようになりますと。3つの選択肢から選択できますと。Mac App Store からのアプリケーションのみの許可、AP、ですね。で、今回は、すべてのアプリケーション許可に変えなきゃいけないと。これただまあね、期限なんでね、あんまり皆さんお勧めできませんが、大丈夫のだけ、で、また戻せばいいと思うんですけど、あんまり変なの入れなければいいと思うんですが、ここをですね、ただちょっと画面が、一般ですか。これの一般に行きまして、ここをすべてのアプリケーションを許可にしてます。あ、ここ出てますね。Tor ブラウザーは、確認元を開発で確認できないと開けませんでしたっていうふうに出ているので、これをこのまま開くを押しましょう。そうすると、こんな感じになります。Tor ブラウザーは、インターネットかダウンサイドアプリケーションを開いていいんですか？これ一個ずつね、認証する方がいいかもしれないですね。これを開くを押します。で、今ですね。まあ、これもそのまま、こういう画面なので、もうこれで、OK にするしかないんですけど、
はい、ちょっと OK にしますね。ちょっと進めてみますね。今入れてますが、これでいけると思いますね。なので、あんまりね、変なものまで全部 OK にしちゃうとまずいと思うので、おすすめできませんが、はい、入りました。こんな感じで、コングラデーションって使えるようになりましたね。まあ、その辺気をつけて、ここの部分で、できるということですね。で、これ変更だけですね、鍵をクリックしますということで、もう一回ね、ここで、戻しましょうということですね。あら、どこ行ったかな。よいしょ。はい、これで鍵をかけますよ。鍵をかけましたということですね。なんで、これ一応ここの真ん中になってるんだけど、あれだけを OK にしたってことですね。こういう形がいいかな。すべてにしちゃうとちょっと危険なんでね。一個一個ね、チェックをかけるってやり方がいいんじゃないかなと思います。はい、ということでですね、これで、よいしょ。実行できるようになったと思います。できましたね。はい、まあ実際にやってみましょうか。せっかくなんでやってみましょうか。これで、実際にアプリケーションの、Tor ブラウザ、これね、よいしょ。これを、タップしてみますと、もうさっき開けよったからね、出ますよね。OK になりましたね。はい、ということで、すいません。質問しといて何なんですけど、解決しましたということで、終わりたいと思います。ネットビスアナリスト、横田修理でした。ありがとうございました。バイバイ。